ちょうどいいわ。くそ！ポールを殺して、今すぐ帰国する前に奴を殺して、私の家族を救って、ユマでもパガンでも首を取るから。大丈夫だ。大丈夫じゃない！家族を取られて大丈夫なわけない。あなたしかいない。ポールは出発前のパーティーを開くつもりなの。その時がチャンス。近くの村から生贄を連れてくるはずだから、それを利用するの。中に入ったら尋問室に忍び込んで、油断してるはず。見つかった。まだだ。今向かってる。そう、見つからないように忍び込むのよ。ポールはネズミのような男。危険を察知したらすぐに逃げ出す。感づかれたら終わりよ。聞いて、エイジ、奴はパーティーを開いている。肉の調達先を探し出して紛れ込むの。今皆様は何をしていらっしゃるの？何？さっきと同じ音だ。別の話題にしろ。あの音を聞くとイライラする。サバルガ、今ポールを追っている。殺さずに捕獲してくれ。キラットにしたことの償いをさせてやる。近隣の村で姿を消した人たちがたくさんいる。生き残っているものを見つけたら助けてやってくれ。だが見つからないようにな。
逃げろ、見つけるなよ。この調子でパーティーを続けたら人が足りなくなる。太鼓がスカルカになったらどうするか。好きなだけ使い捨てすればいい。囚人は次々にやってくる。囚人を解放した。よし、救出すればそれだけ味方の兵士が増える。あとは目的を果たすだけだ。ハニー、そうか、それはよかった素晴らしい いや分かってるって。けど今からミーティングが始まるところなんだよ。分かった、いいからちょっとだけ話すよ。いいから代わって。あ、もう少し待っててくれ。いやあ、アシュリー、本当かい？そりゃすごいいい子だ、もう寝る時間だろ。歯磨きはしっかり磨いたか？よし、いい子だ。ママにキスをしといてくれるか？パパがいなくて寂しがってるから優しくしてあげるんだよ。よし、パパはお仕事に戻らなきゃ。プレゼント？もちろん。何が欲しい？指輪？残念だけど指輪はここになさそうだな。他に何かないかい？ネックレス？金のネックレスか。ああ、それなら確かさっきここにあったよな。もちろんキラキラしてるやつだ。さあ、本当にパパは仕事に戻らなきゃ。あ、パパも愛してる。さあ、もう寝なさい。いい夢を見るんだよ。じゃあ、おやすみ。悪かったな。娘のせいで、君は時間通りに来てたのに待たせてしまって。でも、分かってくれ。悪気はなかった。お前。
撤退だ！撤退！よろしくって。ヌーア？ヌーアだと？まだ家族は生きてると思ってんのか？とっくにあの世だってのに。オペラ！ママエって手紙か？あれは俺が書いたんだ。娘のアシュリーにも手伝ってもらったよ。テンパルにって言ってな。泣かせる文章を書くんだ、うちの娘は。将来作家になれる才能がある。生きてるか？死んでても文句はないが。ああ、生きてるぜ、このクソ野郎。うわっ！新居に案内しろ。誰が投げた？クソトリガー！離せ！待て、俺の携帯だ。AJ、後ろのポケットに入ってる。携帯を取ってくれよ。 AJ、頼む。お願いだ、電話を取ってくれ。間抜けどもが！離せ！アシュリー、アシュリー、パパだよ。ありがとう。よくやってくれたわ、エイジ。ポールのことは任せて。奴にぴったりの場所がある。